Hello, I'm Wada from Toy Box. Toy Box の Wada です。今日は、バースデーザビギニングの、ゲームの内容を紹介したいと思います。よろしくお願いします。今回、バースデーザビギニングというゲームを、作ったんですけども、今日はちょっとずつそのゲームの、中身を紹介していければと思っています。もともとは、バースデーズというタイトルで進めていたんですけれども、最初の構想がですね、あまりにも膨大すぎて、このゲームにちょっと収まりきらないというところがありました。で、最初の段階なので、なるべくそのシンプルな形にして、より多くの皆さんに認知していただいて、で、その後で、いろんなその次の構想を順番に実現していきたいなみたいな思いがありまして、バースデーズという中のこれはザ・ビギニングに過ぎないんだよっていうのを訴えたくてですね、バースデーズ・ザ・ビギニングとさせていただきました。バースデーズ・ザ・ビギニングの紹介をしていきたいと思います。第1回目は、クリエイトということで、創造をテーマにした、ご紹介をいたします。このゲームでは、画面に、アバターという、プレイヤーの分身みたいなものが表示されています。で、その周りをですねくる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 回っている、キャラクターがいるんですけど、これは、ナービーと言いまして、プレイヤーをこの世界に引っ張り込んできたとっても怪しいキャラなんですけど、ゲームの世界の、一案内をしてくれることになっています。ゲームには2つのモードがあって、マクロモード、マクロモードっていうのが全体を見ることができるモードで、このモードでは時間を進めることができます。で、もう1つが、マイクロモード、日本語ではミクロモードって言うんですけど、ミクロモードというのはその自分が、その世界に実際に入っている、アバターキャラですね、アバターキャラが、ランドメイクをしたり、そこに誕生した生命を、つぶさに近くで観察することができる、モードになっています。ゲームがだんだん進んでくると、そのマイクロモード、ミクロモードはものすごく広くなって、プレイヤーがその新しく誕生した生命を見つけること自体、難しいというかですね。で、その時に参考になるミニマップっていうのがあるんですけど、ミニマップには大体の位置が表示されているんです。で、それを探しながら、見つかった時の喜びっていうか、イエーイ！じゃあどうやってその温度を上げるのか下げるのかということを、軽くご説明すると、プレイヤーが土地をですね、どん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 高くしていくと、どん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 温度は下がっていきます。で、逆にどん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 深くしていくと、温度は、上がっていきます。で、そうするとですね、例えば、すごくその温度を下げたいときはなんかまとめてドッカンと大きく上げていくと、その気温がどんどん下がっていく。ただ、そうすると見栄えはあんまり良くなかったりします。そういうときにこういう綺麗な、自分が一生懸命作った綺麗な地形を維持しながら温度をすごく変えたいなということってゲームをやってると出てくるんですけど、そういう時にそのアイテムを使うんですね。で、そこが40度のまんま他の、気温を下げていったりとか、上げていったりとか、そういうことができるようになります。あとはなかなかその自分が思うように地形を作っても生まれない生命がいた時に、じゃあズルをして進化の種というアイテムで生命を、アイテムの力を使って誕生させるとか、全部でそうですね、20種類から30種類ぐらいのいろんな面白いアイテムを使えるようになります。全てを自由にこちらのゲームとってめちゃくちゃにしてしまうこともできますし、すごく良くしてしまうこともできます。やっぱり環境がシミュレーションされているゲームなので、環境を元に戻してあげれば生物はまた少しずつ復活していくことになるんですね。ただ一旦絶滅してしまったその生命を元に戻すのはそれなりにハードワークでももちろんできます。
はい。というわけで、第1回目クリエイト、いかがでしたでしょうか。次回は、育成、ナーチャー、これについて、ゲームのご紹介をしていきたいと思います。どうぞお楽しみに。